ユーラシア大陸の東、中国の東方に広がり、南のゴビ砂漠、北の針葉樹林帯、西には険しい山岳地帯、東ははるかに広大な草原地帯。かつて草原の覇者チンギス・ハーンが駆け抜けたモンゴルの大草原である。降り注ぐ太陽の光が、雨が豊かな森林や草原を育て、風がその草の香りを運んでいる。その大自然の中から生まれた伝統的なモンゴルの民族音楽。多くの曲は自然を歌い、愛馬を歌い、遠く離れた恋しい人、あるいは故郷を思い歌い続ける。これらの音楽を聴くとき、人々は不思議な共感を覚えることでしょう。それではモンゴルの英雄チンギス・ハーンの一生を音楽に乗せて、その足跡を追いかけてみましょう。
ね。そうですね、まあ、頭では海込んでいってるんですけども、完全に当たり負けしてますね。ちょうどこう発達して鍛えられてないと思うんですね。ですから当たった瞬間にこう、腹筋とか背筋とか。 Ganzen Nordisch ernst reden. 없어 dir mit. Okay. はいはい、こっち向け。はい。 Hai hai. Huwag mo yakapin niya ako.
네.